はい、じゃあ焼けてるかどうかちょっと中開けてみてください。はい。おお、いい感じですね。いい感じに焼けてますね。じゃあこれちょっとひっくり返してね、出してみましょう。これ荻野屋の釜飯で作ったわあ、やっぱり下の方はちょっと焦げてるんですね。ね、でもいいんじゃないですか。いや、これレアですよ。こう荻野屋の釜飯で焼いたパンですよ、これ。ちょっとね、そこに何かね、引けばちょうどいいですね。引けばちょうどいいですよね。いや、これでも成功です。これはもう美味しそう。楽しみです、食べるのが。